このチャンネルはオーガニック栽培の家庭菜園において日々の栽培の作業や様子を紹介しています。作付けの準備から収穫までのやり方や失敗、野良作業を楽にする改善や方法など紹介する元 IT エンジニアの Vlog です。最後までご視聴いただければ幸いです。動画概要1、米ぬかを散布してトウモロコシ残砂の分解を早める動画です。6日前にトウモロコシの残砂をトラクターですき込んだが、まだ大きな残砂が残っている。大きな残砂があると玉ねぎの太陽熱マルチが張れない。残砂の分解を早めるために2回目のすき込みに合わせて米ぬかを散布して土中の微生物に餌を与える。2回目のすき込みで残砂がどれくらい減ったか、太陽熱マルチが張れる時期はいつ頃になりそうか。第1章、残砂が残る圃場。今日はトウモロコシの残砂を分解するために米ぬかを撒いて2回目のすき込みをします。残砂が飛び出しており太陽熱マルチが張れない状態です。第2章、6日前と今日の残砂の様子。6日前の1回目のすき込み後の様子で残砂が途中に埋もれています。前回の1回目のすき込みから6日間経過すると途中の残砂が表面に飛び出してきています。第3章、米ぬかをまく。この場所に玉ねぎ畝を3本予定しており、特に糸状菌などが発生しないように太陽熱消毒をします。残砂が残っていると太陽熱マルチが張れないため、残砂の分解を促進するために米ぬかを散布します。雨がパラパラと降ってきたので散布を急ぎます。米ぬか一袋は重いため最初はバケツに入れて撒いています。米ぬかが少なくなれば袋を持って撒くことができます。30メートルの畝に一袋では少なかったようです。米ぬかの量は少ないですね。なんとか微生物に餌を与えて早く残砂を分解してもらいましょう。第4章、米ぬか散布後の様子。畑の土が見えないくらいに米ぬかを撒きたいですね。第5章、米ぬかと残砂をすき込む。残砂を気持ち粉砕するのと米ぬかをすき込むためにトラクター掛けをします。米ぬかを畑の表面にうっすらと巻いた程度で、耕運すると米ぬかは完全に見えなくなってしまいます。耕運しても雑草やトウモロコシの残砂は残ってしまいます。残砂の分解には微生物の助けを借りてもある程度の時間がかかります。
今日は2回すき込みして終了です。第6章、すき込み後の様子。今日のすき込み前の様子です。今日のすき込みで若干残渣が表面に出なくなりました。第7章、2回目のすき込みが完了。早く残渣が分解されるよう、太陽光のエネルギー、雨、微生物の働きに期待ですね。第8章、トウモロコシ残渣の分解について。1、ハンマーナイフモアによる粉砕。トウモロコシを大方粉砕できるが、一部に20から30センチ程度の残渣が残ってしまう。2、トラクターによるすき込み。すき込みにより残渣は土中に渦漏れるが、6日ほど経過すると土中の残渣が表面に出てくる。残渣はできるだけ細かい方が微生物によって分解されやすい。3、米ぬか散布による分解促進。畝の長さが30メートル、3畝に対して米ぬか3袋では量が少なすぎた。米ぬかの量は少ないが、少しでも微生物に分解を助けてもらう。4、次回のすき込みに向けて大きな残渣を取り除いてすき込みを行い、分解を早めるようにする。第9章、コーヒーブレイク。玉ねぎ畝を太陽熱消毒して病気の発生を抑止します。9月から太陽熱マルチをしても太陽光のエネルギーが下がってくるので効果は下がります。玉ねぎの定食は11月初旬なので、9月初めに太陽熱マルチを張っても2ヶ月間しかありません。太陽熱マルチの土壌の中の温度が約40度以上になり、累積温度が500度から900度になるかどうかです。次回にすき込みをする前に大きな残渣を除去して、早く残渣が分解されるようにしよう。残渣が分解されず太陽熱マルチが張れない場合は、最悪消毒なしで玉ねぎを定食することになります。残渣の分解状況を見て太陽熱マルチを張るかどうかを決めましょう。ご視聴いただきありがとうございます。チャンネル登録していただければ幸いです。それではごきげんよう。